近所の町医者行って、それで胃カメラ飲んだんですけど、でも入れた瞬間に先生がもう変な顔されて、食道にがんが迫ってて、そのがんの大きさで窒息しちゃうから、もうとにかく急いで大きな病院行ってくれって言われて、あんなもんでもう何もその場で、どれぐらい生きれますとしたら、もうそんなレベルじゃないですって言われて、それでだもんで何にも、家帰って嫁さんにがんやわって言って、ほんなもう嫁さんもびっくりするだけで、スキルスの胃がんっていう診断で、で肝臓にもだいぶ転移してて、リンパの深いところに行っちゃってたもんで、でもその日から抗がん剤が始まって、いきなりで、まあまあきついやつを4クールやったんですよ。でもういけるかなと思ったら手術できないっていう、まだ深くすぎて、ほんでもうどうせ死ぬならっつって5回目のそのやったんですよ。で本当はダメなんでしょうね、多分生きれないぐらいきついやつだったんで、で5回目はやったら白血球なくなっちゃって、本当に1回死にかけちゃって、もう倒れて、もう水も飲めなく、何にもで緊急入院して、で復活したら手術できるってなって12時間、胃と脾臓と胆のうとリンパ全部取れて手術成功したんですよ。それからが地獄でしたね。もうリハビリがで72、3キロあったんですけど、で62まで行って、それで手術終わって腫瘍マーカーもゼロで復活したんですけど、抗がん剤治療がその後もやっぱ続くんですよ。でそれがもうきつすぎて47キロまで行っちゃって、こんな真っ黒で、でもこれはダメだって友達と相談して、もう抗がん剤やめたんですよ、自分の判断で。ほんならもう3ヶ月ぐらいでした。肝臓と大動脈に転移しちゃって、これで走行が一番へこみましたね。本当に死んだらどうしようってなっちゃって、死んだらどうしようってなって、だけど次男坊が自分の部屋からさよならさよならって歌い出して、それでもうお笑いして、そこからもう何も気にすることなくなって、がん友達がめちゃくちゃ言うんですよ、僕全国に。でこの間もマスト温泉行って、その辺の石とか拾ってきて、いろんな神社行ってお参りして、そのお守りを手作りで作って、がん友にみんなに今暗記して私に言ったり、いいことをしようと思って今いいことばっかりしようと思ってね、生きてますわみんなにがん保険にだけ入ってもらって、もうがんになるのはしゃあないですよ。もうこれ運なもんで。だから今僕の友達でももうめちゃくちゃなやついっぱいいますよ。もう飲んで、タバコも飲んでとか。その子らにその気をつけろとかはもうそんな、さらさら言えないですよ。もうご機嫌にやってるもんで。だけどがん保険に入って、たまの検査して早めに見つかってほしいぐらいですね。早めに見つかったら今治っちゃうますから、マジで。僕みたいなこんなめちゃくちゃの末期の末期でも、余命3ヶ月って言われてもう4年半生きてるもんで、でいよいよ多分あと3ヶ月から半年なんですよ、こんな元気でも。だけどまあその子はまあもう僕ゴール見えて就活も全部終わってるもんで、ご機嫌に遊びまくって最高なんですけど、今元気な子はがん保険だけ入って、その検査だけして早めに見つけてほしいさ、それだけですね、うん。僕がん保険入ってなかったので、一円も何にもなくて、とにかく今好きなようにやっていいんですけど、がん保険だけ入って検査だけたまに1年に1回とかで見つけてほしいです、早く。まあ、それぐらいですね。